はい、中入ります。はい、最後これから、尾長知事の臨時の記者会見を行います。まず発表事項が2件ございますので、まず1件目からということでよろしくお願いいたします。知事、よろしくお願いいたします。開催、ご所要を聞くようになりたい、臨時記者会見ご案内いたします。このご参加いただきましてありがとうございます。今日は2件ございます。1つは首脳会談および東京都閣僚会合共同発表についてと、それから2番目には外相発災等の立ち入り調査についてですね、報告をさせていただきたいと思っております。首脳会談につきましてはまだ和訳が届いていないところもありますので、若干前向きは、それで、不都合なことがあるかもしれませんけれども、ご理解をよろしくお願いをしたいと思います。6点、7点ばかりですね、両点を申し上げて、そしてまた私の、そのことについ ついてのですね、感想といいますか思いみたいなものも付け加えながらですね、進めさせていただきたいと思います。まず1番目の、日米首脳会談の共同会見において安倍総理が普天間飛行場の危険性を辺野古移設によって一日も早く除去すると発言をされました。これは大変遺憾なことだというふうには思っております。今日までの私と菅官房長官、あるいはまた、安倍総理との会談を受けて、中央メディアのですね、世論調査でも多くの国民が新辺野古基地建設に反対というような形で意識が変わってまいりました。数パーセントから10パーセント、20パーセント新辺野古基地建設に反対だというようなことでございます。大変意を強くしたわけでありますけれども、相変わらず安倍総理の固くなな固定観念が示されたことは、これはもう残念なことだというのを申し上げたいと思います。それから2番目に、安倍総理は沖縄県民が辺野古建設計画に明確に反対している旨、オバマ大統領へお伝えいただくよう申し上げました。会談の中で私が反対していることを説明したとの報道があることは承知をしておりますけれども、具体的にどのような内容かというのはまだ十分把握はされておりません。そういう中で、昨年行われた名護市長選挙、あるいは県知事選挙、あるいは衆議院選挙におきまして新辺野古基地建設の反対が圧倒的な民意があったわけですけれども、その民意を伝えたかどうか、あるいは先ほど申し上げました今度の世論調査の結果なども伝えたのかが不明でありますので、これについてはまたしっかりとしたですね、ものを見たときにまた触れに触れて考えを申し上げたいとします。それから3番目に、4月27日の日米安全保障協議委員会共同発表で、辺野古移設が普天間飛行場の継続的な使用を回避するための唯一の解決策であると再確認したということに強い憤りを感じているところであります。私はこれも安倍総理との会談の中で辺野古新基地ができない場合、あの世界一危険な普天間基地は固定化されるのかどうかお聞きをいたしましたが、明確な答えはございませんでした。私は辺野古新基地建設は不可能だと思っておりますけれども、唯一の解決策という言葉は日米同盟、日米安保体制を揺るがしかねないことになるのではないかと思っております。